はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、皆さん新パックは剥きましたか？イービルヒーローダークガイアさんが降臨しました。新パックにてこのモンスターめちゃくちゃ脳筋力あるんですよ。悪魔族モンスタープラス岩石族モンスターっていう超緩い召喚条件で出せる融合モンスターで、こいつを使うといろんな悪いことができるんですが、本日はこのモンスターで何をやっていくか、皆さん何やるかだいたいこのデッキ見たらわかるんじゃないですか。そうです、先行ワンキルです。ダークガイアって先行ワンキル結構簡単にできるんですよ。これなんでかっていうとですね、打点がめちゃくちゃ上がるので、これ融合素材にしたモンスターの合計値の元々のね攻撃力合計した数値になるよっていう、そういう効果なんですよ。このカードの効果、射出すればいいんですよ、カタパルトで。カタパルトで射出すればいいんですよ。で、このモンスターなんですが、リリースしたモンスターの攻撃力の半分のダメージを相手ライフに与えるっていうことで、まあ、こいつを要は8000にしたら勝てるんですね、はい、8000にしたら勝ちですということで8000にします。どうやってやっていくかっていうと、今デュエルリンクスにおいては今のところ一番、打点が高い組み合わせ、悪魔族と岩石族の組み合わせは、メインデッキに入るモンスターだったね、マグネットバルキリオン と、ラビエルです。で、ラビエルとマグネットバルキリオンを融合すると7500になりますんで、彼7500になりますんで、あと残り500上げればいいんですよ。500上げればいいっていうことで、今回ですね、新しいねアタックバーストっていうね、このネオニューアルティメットハイパーウルトラギガリンクサワタリさんのスキルなんですけども、自分のターンで数えて3ターン目までに一度だけ自分のモンスター1体の攻撃力を500ポイントアップするっていう、あまりにもダークガイア先行ワンキル用のスキルが、これ多分おそらく運営さんもダークガイアで先行ワンキルしてねっていうことで入れてるんだと思いますね、このスキルね。はい、ということで、このスキルを使いまして、このスキル使うとどうなるかっていうと、このダークガイアさんの攻撃力が要は8000になりますから、なので8000にして、4秒で、あちらにこの退場時間、彼ね融合召喚した後にマジで4秒くらいで射出されます。はい、融合召喚します、スキル発動します、カタパルトで射出なんで、マジで4秒で射出されます。なのでデッキ名出会って4秒で射出です。若干ファンサミをね、ファンサじゃない、ファンサか、若干のファンサミを感じるねデッキ名になっているんですが、そこはご了承ください。デッキがねドローできるギミックを採用すれば、まあ別に何だっていいんですけど、ギミックは、ちょっと融合召喚が必要なんで、コーリングとか使えないんで、フォーチュンレディのなんで、フォーチュンレディギミックじゃなくて普通にビーナスギミックで、やってきました。コンボパーツ全部で、5枚かな、ラビエル、マグネットバルキリオン、それから、カットバルタートル、カードアドバンスダークフュージョンなんで、全部で5枚ですね。全部で5枚のカードをかき集めればいいんで、まあビーナスコミだと6枚かなんですけど、デュエルリンクスは最強のこのワンダーワンドと、馬の骨の大化っていうね、このカードたちを使っていくと手札がどんどん増えていくんで、これを使ってね、先行ワンキルをしていこうと思っております。ランク戦でやりましたが、勝率は、0.5% くらいですよ、体感。体感勝率 0.5% くらいです。はい、まあ相手のフィールド上のプレイヤーは壁なんで、はい、なんでまあ別に誰でもいいんですけど、一回マジで成功しそうだった時にサレンダーされてめちゃくちゃ大パンしたことはありました。はい、というわけで早速ね、成功した一戦ご覧いただきましょう。デュエルスタンバイ。このデッキガチで決まんねえわ、成功率マジで低い。あ、強い、これは強い、これは余裕。まあちょっとホーレーシャインボール引いてるのちょっと弱いけど、まあいいや。ビーナス召喚で、ビーナスの効果発動、創造の代行者ビーナスにより、弾を製造していく。ちなみにさ、この盤面ちょっと卑猥じゃないですか、いつも思うんですけど、この盤面ちょっと卑猥ですよね。弾が2個あってビーナスが棒立ちっていう、結構そこそこ卑猥な。そこそこ卑猥な。一回ドローしか考えよう、ドローしか考えよう。無の連携の方がそう、ラビアできた、オッケー。で、ビーナス効果で使うしかないが、いやーこれドローソースないとやばいですね。次のデッキトップドローソースないとマジやべえよ。2体でエクシーズ召喚、シャインエルフ過去魔法使い、こいつは魔法使いだからっていう理由があります。それ以外の採用理由はないです。でワンダーバルーンを発動、さあワンダーバルーンの効果によってシャインエルフに装備し、シャインエルフ
をリリースすることによってカードを4つでいいぞ。今のところいい、これはいい、これ素晴らしい気だ。そしてカードを1枚ドローする、シャッ。なるほど、いいね。闇の量産工場発動、これはね強いですね。これね今のところ反動がかかる強い、ガンギマって言った時でですね、ビーナス効果でもう一回弾製造して、で馬の骨の対価の効果を発動、馬の骨の対価の効果によってカードを2枚ドローしていく。ワンダーバルーン、ワンダーバルーンじゃない、ワンダーバンドも装備して、で、ちーちゃんをリリースして2ドロー。よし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 。でこっち使ってデッキトップいじって、あ違う、間違えた、やべ、先出してからや、やばい、ミスった、先出してからや、やばい、これデッキトップ操作意味なくなる、ちょミスった、まずい、ちょ本当にやばい、やばいやばいやばい、マジで奇跡起きろ、奇跡起きろ。でこうして一旦余裕あるから、別に正直闇の量産工場でもいいし、うちでの工事でもいい、別にどっちか来て頼む、ちょミスったごめんなさい。うっ、やべえ、両方とも来た、両方とも来た危なかった。先行ワンキルでプレイングミスね、めちゃくちゃ響きますからね、このワンミスでね、先行ワンキルできなくなりますんで、今からね皆さんにね神ゲーをお見せします。でこうして、でヴィーナスの効果で弾製造して、はい、で2体でエクシーズ召喚行くぜ、シャインエルフをエクシーズ召喚、そしてワンダーワンドを装備していく、そしてワンダーワンドを装備したシャインエルフをリリースするとカードを2枚ドローしてデッキを進めて引き切った。うわー、ダークフュージョンを発動、これは岩石族と悪魔族モンスターを墓地の振り、ビビリヒーローダークガイアを融合召喚、さらにスキルを発動、アタックバースト、攻撃力8000、出会って4秒で出会って4秒で射出、うわー対戦ありがとうございました。グッタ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 、沢渡慎吾なんだよ。壁ってやってもらっていいですか。